龍一、今日は店じまいしよっか。俺の曽祖父の代から続く弁当屋。母からそう言われて、俺は閉店の準備を始めた。すみません。もうおしまいですか？作業をしていた俺は、女性からそう声をかけられた。手を止めて振り返ると、立っていたのは初めて見る一組の親子。母親と思われる女性は40歳前後だろうか。その横にいる男の子は黄色い帽子をかぶっているから小学1年生だろう。大丈夫ですよ。どうぞ。少し間を置いて俺はそう答えた。即答しなかったのは二人の格好に少し驚いたから。二人の服はかなり着古された感じの、もっと言えばボロボロ。おまけに持っていた傘もボロボロだった。調理場へ移動した俺がカウンター越しに注文を聞く。すると男の子は間髪入れずハンバーグ弁当と答えた。お母さんは何がいいですか？俺が尋ねると母親は申し訳なさそうに言った。ハンバーグ弁当一つお願いします。ママはいらないの？ママはお腹空いてないから大丈夫なのよ。不思議そうな顔をする男の子の頭を撫でながら母親が答える。わかりました。ハンバーグ弁当一つですね。俺はそう答えて調理を始めようとした時だった。今持ち合わせがこれだけしかなくて少しお金が足りないみたいなのですが、母親が小声でそう言ってカウンターの上に置いたのは100円玉4枚。うちのハンバーグ弁当には50円足りない。ダメですよね。恥ずかしいのか、それとも俺から呆れられると思ったのか、母親は何とも言えない不安そうな顔をしている。いいですよ。そう言ったのは店裏での作業を終えて戻ってきた俺の母だった。俺と目が合った母がうなずく。ハンバーグ弁当一つですね。ありがとうございます。そう言って調理に取り掛かった。ちょうどその時だ。ああ、よかった。まだ空いてたか。唐揚げ弁当頼む。見覚えのある顔が店を覗き込んで大声で言った。その人物は地元出身の県議。うちの店の近くに自宅か事務所があるらしく、何度か利用したことがある人物だ。俺はこの県議が苦手だった。客商売でなければあんたのことが嫌いだと面と向かって言うようなタイプだ。確か俺が中学3年生の時に30歳で初当選を果たした。それからずっと県議をしているからある程度の人気はあるのかもしれない。でも俺はなんでこんなやつが当選するんだといつも思っていた。その理由はその県議がちょくちょく見せる横柄な態度。忙しくて対応が遅くなると早くしろと怒鳴る。メニューによって出来上がりが注文を受けた順番通りにならないことがあるが、自分の順番が抜かれたらこっちが先だろうがと怒鳴る始末。二言目には俺は忙しいんだよと言っていた。それでいて選挙期間中の辻立ちでは満面の笑みを浮かべて手を振っている。そんな様子を見るたびに俺は俺と母親に怒鳴り散らす姿を通行人に教えたかった。もちろん選挙権を得てから俺はこの県議に投じたことは一度もない。ボロボロの親子が来店した日もその県議は注文していた母親を押しのけるように注文した。申し訳ありません。本日は唐揚げが売り切れました。うちの看板商品は値段の割にボリュームがあり美味しいと評判の唐揚げ弁当。閉店を待たずに売り切れていることも多い。俺がそう言うと県議はせっかくこんなボロい店に来てやっているのに唐揚げぐらい余計に作っておけよと嫌味を言った。そしてで何ができるんだと続ける。揚げ物以外はできます。それに先にご注文されたお客様もいらっしゃいますので。俺がそう答えるとその県議は驚くことを言った。ならこいつらが頼んだ弁当でいい。こんな役立たずに渡すより世間の役に立っている俺によこせ。県議から少し離れて立っていた女性が困ったような顔をする。男の子は
県議の態度が怖かったのか、女性の後ろに隠れていた。県議の態度に腹を立てた俺は、思わず言ってしまった。そういうわけにはいきません。きちんと順番は守っていただかないと。県議が俺を睨みつける。どうされますか？その言葉が気に入らなかったようだ。もう分かったよ。こんな店、二度と来るか。そう言い残して、県議は去っていった。お待たせしました。県議が帰るのを見計らったかのように、俺の母が言った。ありがとうございます。そう言って、弁当が入った袋を手に取った母親の表情が変わる。え、こんなにたくさん？僕にも見せて。とせがんだ男の子が袋の中を覗き込み、大きな声を上げた。わあ、すごい。唐揚げも入ってる。あれ？男の子は気づいたようだ。俺が県議に唐揚げは売り切れましたと言ったことに。すると俺の母が言った。おばちゃんが探したら見つかったのよ。さっきのおじちゃんには悪いことしちゃったね。そうなんだね。男の子はそう言ってにっこり微笑んだ。こんなにたくさんいただけません。男の子と対照的に困ったような顔をしたのがその子の母親。すると俺の母が言った。いいんですよ。美味しく食べていただける方に持って帰っていただける方が食べ物もきっと喜びますから。その子の母親と思わず目が合った俺も微笑む。仲良く手をつないで帰っていく二人を見送りながら、俺は胸の奥がじんわりと温かくなったような気がした。そんなことがあった1ヶ月後のことだ。兄ちゃん、ちょっといいか。開店の準備をしていた俺は話しかけられた。人を威嚇するようなドスの効いた声で。振り返るとヤクザ風の男が3人立っていた。これ見ときな。そのうちの一人がそう言って俺に封筒を渡す。じゃ、また来るわ。そう言い残して3人は去っていった。わけがわからないまま渡された封筒の中身を確認する。一番上には立ち退き通知書と大きな文字で書かれていた。その内容は1ヶ月以内にこの場所から立ち退きを要求するというもの。応じない場合には強制的に立ち退いてもらうという内容の文面も書かれていた。どういうことだ。俺がそう思っていると書類を俺から取り上げた母が言った。あの噂はどうやら本当だったみたいね。母が言うにはうちの店を含む一帯に再開発ビルを建設する話があるとのこと。それでも何の説明もなく1ヶ月以内に店を畳めだなんてあまりにも理不尽だ。不安になった俺は母に言った。どこかにいい弁護士はいないかな。弁護士費用もバカにならないと思う。それに今の時代強制的に立ち退かせるなんてできるはずがないわよ。無視しとけばいい。昔からそうだった。俺の母は筋の通らないことが大嫌いな性格。しかも一度決めたら息子の俺がハラハラするくらい肝が据わっている。一抹の不安はあったが、俺は母に従うことにした。しかし俺たちの見立ては甘かった。3人はそれからほぼ毎日来るようになったのだ。1日に数回来ることもあった。お客さんがいる時にも大声を上げてわめき散らすものだから、次第に客足が遠のき、1日の売り上げも大きく減少した。警察にも相談して見回りをしてもらったが、相手が1枚も2枚も上手。警察官が店に立ち寄るときは絶対に店に来なかった。ニアミスする時もあったが、いつも間一髪のところで退店していたのだ。おそらく警察官と会わないように見張りを立てていたのだろう。事態が急変したのは男たちが来るようになって2週間くらいが経った頃のことだ。男たちが来たのは閉店の1時間くらい前。その日の嫌がらせはいつにも増してひどかった。店の入り口付近に座り込んで全く動かない。この店の弁当は食えたもんじゃない。この前弁当を食ったら腹を壊した。などと大声で語っていた。そのせいで
いつもは来店が多い時間帯だったのに、客は全く来なかった。あまりのひどさに、俺の我慢は限界に達する。俺が文句を言おうと口を開いた時だ。私たちが一体何をしたって言うんだい。商売の邪魔をしないでくれ。俺より先に堪忍袋の緒が切れたのは母だった。すると、3人の中で一番若い男が店の中に入ってきた。お前らが立ち退かないのが悪いんだろうが、とっとと俺たちが言う通りにすればいいんだよ。よほど腹に据えかねていたのだろう。いくら男が凄んでも、母は一歩も引かない。私たちが立ち退く理由なんか、どこにもないじゃないか。そう言い返したのだ。すると、他の2人も店の中に入ってきて、カウンター越しに俺たちと向かい合った。その時だ。こんばんは。そう言って、健太くんが入ってきた。健太くんは、1ヶ月前のあの日から、ちょくちょく店を利用するようになった。うちの店の弁当は、どれも美味しいそうだ。しかも、次の来店から3人分の弁当を買ってくれるようになった。俺は、父親の分を買ってくれているのだろうと思っていたが、本当の理由は、他にあったことをその日に知ることになる。小学1年生の男の子には、ヤクザ風の男たちなど目に入らなかったらしい。今日は唐揚げ弁当を3つください。健太くんは元気に注文した。やばい。俺は思った。3人の表情が一気に変わったからだ。あまりにもタイミングが悪すぎると感じた。このクソガキ！そう言って、一人が健太くんに詰め寄ろうとした時だ。あなたたち、誰に喧嘩を売っているのか分かってますか？店の入り口から女性の声がした。その声の主は、健太くんの母親ではない。見るからにバリバリのキャリアウーマンという感じの若い女性だった。てっきり俺は3人が女性を威嚇すると思ったが、そうではなかった。さっきまでの威勢がすっかり影を潜める。そればかりか、全員が震え上がったような表情をした。そのうちの一人がつぶやくように言った。なんであんたがここに？ちゃんと忠告したでしょ？あなたたちがやっていることは、れっきとした条例違反なんだから、叱るべき措置を取るって。女性が毅然とした態度で説明する。でも、きちんと見張りを立てて、残念だったわね。仲間があなたたちに連絡しないようにしといたから、やっと現場を抑えられたわ。その女性はさらに続けた。お店の方の迷惑になるから、とりあえず、外に出ましょうか。すると3人の男は、観念したように店の外に出た。男たちの後に続いて、店を出ようとした女性が振り返っていった。お騒がせしました。私、県警の姫野と申します。現場を抑えるのに手間取ってしまい、申し訳ございません。いつの間にか店の外には警察官の姿もあった。嵐が去ったかのように、店は急に静かになった。唐揚げ弁当3つ、お待たせしました。母の明るい声で、俺は我に返る。すると、健太くんの母親が言った。実は、今日、ご報告がありまして。そして、外に向かって手招きをする。店の中に入ってきたのは、あの県議。俺と母はびっくりして顔を見合わせたが、県議が次に取った行動にさらに驚いた。深々と頭を下げたのだ。そして頭を上げていった。以前の恥ずかしい行動を深く反省しています。これからもよろしくお願いいたします。以前の県議からは想像もつかない謙虚な態度に、俺も母も何も言えなかった。すると、健太くんの母親が事の経緯を説明してくれた。健太くんたちが初めて来店した日は、引っ越した直後だったそうだ。前のご主人からの暴力に耐えかねて、満足な準備もできないままに逃げてきたのだそう。所持金が少なかったのもそのせいだったらしい。そしてあの日弁当を買ってアパートに帰る途中で横断歩道で信号待ちをしている県議に遭遇した。すると
健太くんが驚く行動をしたという。これどうぞ。そう言って弁当が入っていた袋から唐揚げを取り出して県議に渡したのだ。店のおばちゃん、探したら見つかったんだって。おじちゃん、唐揚げが食べたかったんでしょ？県議は驚いた表情をする。私たちだけでは食べきれませんから、受け取ってやってください。健太くんの母親の言葉に、県議は戸惑いながらも受け取ったそうだ。それから、県議は健太くんの母親に尋ねた。ぶしつけな質問ですが、そのお学校は？健太くんの母親は、この町に引っ越してきた理由と、まだ就職が決まっていないことを説明する。受け取った名刺に県議と書かれていたことも身の上を説明するきっかけになったらしい。それならうちの事務所で職員として働かれませんか？ちょうど退職者が一人出て募集しようと思っていたんです。県議はそう提案したそうだ。退職者が出たのは私のきつい性格のせいなのですが、と補足して就職先を探していた健太くんの母親はその場で承諾した。つまり健太くんたちがうちの店で購入する弁当が3人分になったのは県議の分も含まれていたということになる。道理であの日以来県議が来店しなくなったわけだ。どうやら県議の態度が謙虚になったのは健太くんの優しい気持ちに触れたこと、そして何より健太くんの母親の存在が大きかったみたいだ。ちなみに県警にうちの店がヤクザから脅されていると連絡を入れたのは県議らしい。姫野と名乗った警察官が誰に喧嘩を売っているのか分かってますかというのは県議のことを指していたようだ。後から知ったことだが、その県議は県議会の警察委員会の委員長を務めていたのだ。うちの弁当も人様の役に立つんだね。3人を見送りながら俺の母がつぶやいた。そのことが分かったんだからなおさら店を続けないといけないな。そう言った俺は両手の拳を強く握りしめた。